ミルディン大橋より北進する帝国軍は新帝国派のグロスタール家領を抜け、反帝国派の旗頭であるリーガン家領に侵入。名手クロードが待ち受ける領都デアドラに攻めかかろうとしていた。いよいよお出ましか。やれることはやった。ここからは互いに札を出し合って、最後は力比べだな。クロードは市街を封鎖して軍港に陣取っているようね。ならばわざわざ市街から攻める選択はないですな。ええ、クロードの考えに乗るようで気に食わないけれど、軍港を奪取し市街への入り口を抑えれば、デアドラは制圧できるわ。各自そのつもりで進軍なさい。軍港からデアドラの市街へとつながる門は3つあります。全てを確保すればたやすくデアドラを制圧できましょう。何度戦えばいいのかしら。先制奇襲、有利を思います。戦場を広く見なくては。アドラステア皇帝マイル、よっしゃ行くぜ。掃除に行くぞ。血塗られた道、私が切り開きましょう。助かった。ええ、任せてちょうだい。戦場に立つ以上覚悟はできている。出番だ、パルミラの精鋭よ。帝国軍の横っ腹をついてやれ。同盟が恐れるその牙と爪、今だけは
同盟のために使わせてくれよ。任せとけ坊主、ナデロ様の無敗伝説に今日また一つ武勇伝を加えてやら。あの旗と軍曹パルミラ軍やってくれたわね、クロード。理想ではありませんが、あの将パルミラのナデルという男です。急ぎ対応しなさい、特にパルミラの竜騎兵に注意して。これで戦況が動く。顔でも手加減はしませんよ。この戦い勝たないといけないので。もう疲れました。殺すつもりなら早く殺してください。ただし化けて出ますので、そのつもりで。ほんと散々な人生でしたから。私を誘ってくれるんですか？どうせ同盟は終わりです。あとはもう先生とエーデルガルトにかけるしか。私にはまだやるべきことがあります。先生よろしくお願いします。恐れ入りました。増援はまだ続きそうですが、せめてあのナデルを討ち取れれば。
未来のためも悪くない。近づきましたね。私のこと忘れたわけじゃないでしょ。見逃してくれないかな。ここで仕留めるのは。クロード君、楽しかったよ。ありがとう。お先に。ヒルダ、なんで逃げないんだよ。死ぬまで戦うとからしくないだろ。立ち下がる者は必ず撃つ。よし、勝てたね。
血塗られた道、私が切り開きましょう。時間を使いました。全力で行く。死なずに済んだ。さあ次だ。実力のうちだぜ。これで戦況が動く。皆を導かなくても褒められた。誰が相手でも勝たなきゃならねえ。穴を開けてやったぞ。これで我々は抵抗する気はありません。どうかこれをお渡ししますので、市街には攻め込まないで。もともと市街に手を出すつもりはないわ。狙いは同盟軍とクロードの首なのだから。これで邪魔はなくなりましたね。私礼を言います。
勝てたね。死んだな。報酬を与える必要があるかしら。何度戦えばいいのかしら。ええ、任せてちょうだい。よっしゃ、行くぜ。邪魔する奴は残らず撃つ。血塗られた道、私が切り開きましょう。先制奇襲、有利思います。驚きました。最前線で戦い続けるとは、帝国は随分と人材難なんだな。残念ながらそれは否定できない。でもパルミラの王もそういう人だと聞いたわ。あなたがこうして遠い地に赴いたのよ。陣頭に立って戦う王のためじゃないの。こいつは一本取られたか。確かに俺がここにいるのはそういう奴のためだ。皇帝、参る。戦場を広く見なくては。あと何度戦えばいいのかしら。おっしゃ、行くぜ。おりゃ、トロ。死にてえやつからかかってきな。血塗られた道、私が切り開きましょう。先制奇襲、有利思います。ええ、任せてちょうだい。戦場に立つ以上、覚悟はできている。許しはいらない。これが戦いだ。
気をつけて動かなければ。掃除に行くぞ。未来のためも悪くない。あなたの死も無駄にはしない。スイッパリ。穴を開けてやったぞ。さすがです。戦場に身を置くこと30と4年、無敗を誇る我が武勇、とくと味わえ。戦場に立つ以上覚悟はできている。
血塗られた道、私が切り開き、あと何度戦えばいいのかしら。皇帝が最善ザ・アナ、こいつどうだ、どうだ、戦場を広く見なくては。掃除に行くぞ。よし、死んだな。さすがの活躍ですね。あと何度戦えばいいのかしら。何においても勝つのが大事よね。アドラステア皇帝、参る。ええ、任せてちょうだい。戦場に立つ以上、覚悟はできて。よっしゃー、行くぜ。先制奇襲。血塗られた道、私が切り開きましょう。戦場に身を置くこと30という名前。悪く思うんじゃねえぞ。ファルミラの将は撤退に追い込めた。これ以上の増援はなさそうね。再会が戦場とは泣けるね。死力尽くします。策ならず。レスター諸侯同盟領の命運、我が野望と共についえたりだ。あとは任せたぜ、エデルガルト。いい世の中にしろよ。な、皆の者、勝ち時を上げなさい。デアドラは我らのものとなったわ。
ディアドラは陥落して、同盟は瓦解した。名士もこの世を去ったわ。クロードが同盟にいる限り、反帝国派は彼を担ぎ上げようとする。犠牲を最小限にとどめるためにも彼だけは撃たねばならなかったわ。ただ終わってみれば、全て彼の手のひらの上だった気もするわね。彼がいなくなった後の同盟がどうなるか、それがわからない彼ではないはずよ。リーガン家を除くほとんどの諸侯の領地は無傷で残り、帝国の支配下に組み込まれる。民の暮らしが荒れることもないし、無駄な血が流されることもない。それがクロードの望みでもあったのかしら。もちろんデアドラで彼の策にはまって私が死んでいれば、結果は全て逆になったでしょう。無傷の同盟軍が帝国へとなだれ込む。クロードはどちらに転んでもなるべく平和に近い道を選んだのかもしれないわ。エーデルガルト様、デアドラの接収完了しました。同盟の事後処理については予定通りベルグリーズ博にお任せします。あれ、親父も来てんのか。西へ東へ大忙しだな。我らはこのまま大修道院へと戻り、次なる王国との戦いに備えましょう。ええ、ありがとう。皆のおかげで同盟との戦いは一応の決着を見せた。まだ油断はならないけれど、当面は対王国の戦線を強化していくわ。教団の戦力が加わった王国軍はかなりの難敵であることは間違いない。これからも皆の力を頼りにしているから。さあ凱旋よ。よっしゃー、俺凱旋行くぜ。戦いが終わりに近づくのは嬉しいわね。ただ激しくもなりそうなのよね。王国軍、セイロス教団、不足なしです。当たって砕きます。粉々。砕けますじゃないのか。合ってるはずなのに微妙に釈然としない。まあ先生がいる限り負けはないですよ、どんな相手でもね。多分。相手はレア様ですよ。絶対怖いですって、怒ってますって。でもあの白き者の姿になるのってずっとは難しいんでしょうかね。そうね、ずっとあの姿でいられるならいくらでも修道院に飛んでこられそうよね。おそらくは非常時に備えて取っておく必要のある力なのさ。希望的な観測だが、いずれにせよ相手が大司教でも白き者でも我々は止まれないのだ。未だ半分されど半分、間違いなく前進しているよ私たちは。我らの歩みを止めることなど誰にもできませんよ。高架の章、天魔の説、剣と盾の螺旋。デアドラの陥落により、レスター諸侯同盟は瓦解、旧同盟諸侯は帝国の傘下に入った。フォドラ東方を制圧して高架の憂いを絶ったシュヴァルツァ・アドラー・ヴェーアはいよいよ王国侵攻に動くが、以上がベルグリーズ博からの報告になります。陛下の予想通り、旧同盟領は全て帝国の統治に協力すると。
ですが、クロードのこと、死してなお毒を残しているかもしれません。隙だけは見せぬよう気をつけてください。分かったわ。今のところ問題なく王国を攻められそうね。は、しかしアランデル公がデアドラに入りました。どうやら旧同盟領にある英雄の遺産の回収を始めているようです。好きにさせておきなさい。今は何も言うべきではないわ。わかりました。では王国についてですが、やはり一枚岩ではありません。王家たるブレーダットほか、いくつかの家を下せば問題なく収まるかと主だったところでは、フラルダリウス、ガラテア、ゴーティエ、カロ。城塞都市アリアンロットを抑えるローベ家はこちらに着くはずでは。それがフラルダリウス家の当主ロドリグ卿が都市に入っておりまして、あるいは動きをつかまれていたのでしょう。そう、一気に王とフェルディアをつくというのは難しいかもしれないわね。は、いずれにせよ体制が整い次第王国方面へ出陣ということで。ええ、その方針には変わりないわ。先生は何かあるかしら。今節もまた戦いの準備に奔走しなければいけない。先生も頑張って。先生、まさか今の声を聞いて。かわいい。余計なお世話よ。何でもないわ。しつこいわね。それ以上やめて。ただちょっとネズミが出ただけ。少しだけ苦手なのよ。前に話したでしょ、球場の地下で鎖につながれていたと。そこにもネズミが数多くいたから。先生、早く部屋を出て行って。確かヒューベルトが呼んでいたわ。それと私着替えたいから、とにかくこっちを見ないで、お願い。なら今すぐ忘れて。忘れなさい、直令よ。ありがたい。エルガルトさんとお花の世話楽しいですね。ええ、ベルナデッタは随分手慣れているのね。家でもよくお世話してましたからね。お花はいいですよ。話しかけてこないし、怒らないし、殴らないし、とっても可愛いです。それはそうでしょうけれど。あ、でもエーデルガルトさんも可愛いです。違いました。可愛いじゃなくて、話しかけても怒っても大丈夫ですから。
なるべく怒らないようにするわ。エーデルガルトさんは優しいですね。最近少しだけ怖くなくなりました。貴族は怖い人ばかりで、あんまりいい思い出ないですけど、エーデルガルトさんとこうして話せただけでも、修道院に来てよかったです。私も嬉しいわ。バーリ家の引きこもり娘の噂は聞いていたけれど、想像していたのと違ったしね。いや、やっぱり噂になってたんですか。いや、聞かなかったことに。気にしなくていいわ。噂よりもあなた本人がどうあるかが大事なの。そうですね。修道院に出てきてる時点で引きこもりじゃないわけですし、ベル、風評なんかには負けません。その息よ。あなたにはお礼を言わなければね。ああ、お礼ですか。なんで。まさか日頃怒らせてきた私への返礼というわけですか。いやー、なんでそうなるの。ただのお礼よ。私は多少怒りっぽいところがあったけれど、あなたのおかげで改善した気もして、ありがとう。って全く聞いていないわね。もうダメです。5年分の恨みつらみを受けてしまうんです。お助けを。ベルナデッタ、落ち着きなさい。私はありがとうと言っているの。私また話を最後まで聞けませんでした。ええ、そうね。でも謝らなくていいから、ほら、植物の世話続けましょう。はい、ありがとうございます。これからもよろしくね、ベルナデッタ。よろしくお願いします。あ、これもう少しで咲きますね。どんな花が咲くのかしらね。合格ですか。